この一本で私の秋はもっと楽しくなる。履くだけで美脚完成、美シルエットでいこう。売れてる理由があります。美シルエットパンツグローバルワーク。この一本で私の秋はもっと楽しくなる。履くだけで美脚完成、美シルエットでいこう。売れてる理由があります。美シルエットパンツグローバルワーク。今回秋冬の撮影だったので新作がたくさん履くことができたんですけど、履きやすくて、で着心地がすごくいいんですよね。とにかく足が綺麗に見えるっていうのと、やっぱ2回目の撮影にはなりますが、相変わらず信頼のあるパンツです今回も本当にタイプの違う洋服を 5,6 種類着させていただいたんですけど、チェックのパンツが新作で、なんかそれはかなり見てほしいところなのと、あと私自身 の見た目の話になるんですけど、ちょっと髪色を暗くしまして、そして髪も伸びたので、よりこう秋冬に似合った髪になっているのかなと思うので、そちらも含めて見てもらえたら嬉しいです。この残暑が終わった後、秋になったら、まあやっぱりアウトドアは行きたいなって思います。キャンプなのかバーベキューなのか、はたまた今流行っているグランピングなのか、なんかそういうところで自然を感じつつ、ゆっくりしたいなと思います。キャンプアウトドアよく行かれるんですか？全然行かないです。言ってみただけ。これね、よくそう、私言う、行ってみたい気持ちはめちゃくちゃあるんですけど、一緒に行く友達がちょっとなかなか見つかりません。私が好きなのがネイビーにチェックのパンツ、あれがすごく可愛いなと思っていて、なんか多分秋の初めだったらあれにロンティーとかでも可愛いと思うし、すごくスウェットでもいいし、合わせやすそうだなと思いました。やっぱ柄パンツってちょっと楽しいですよね。ついつい無地選んじゃうんですけど、やっぱ柄があると、なんだろうな、例えば T シャツ1枚でもすごい見え方が全然違うしとか、スウェットも変わるしとか、なんか楽しみになります。この秋気になってるのが、そのオーバーサイズのニットとか、これ去年に引き続き流行ってるのかなとは思うんですけど、やっぱり冬のニットって可愛いですよねだから着たいなって思います。結構こう大きめなので、それこそこうダボッとするじゃないですか。で結構スタイル自体が悪く見えやすいので、ちゃんとメリハリのあるようにスタイリングするように心がけてます。スリムにする、例えばタイツでもいいしとか、スカートにするにしてもスリットが入ってるものにして足が見えるようにするとか、そういう風にしてます。一歩前に踏み出そうとすることだったり、その新しい環境に飛び込む時って結構不安だったり躊躇があったりすると思うんですけど、でもそういう時に自分に勇気をくれるものってやっぱり洋服なのかなって私は思っていて、でプラスマスキンケアを頑張ってみたりとか、なんかこう勇気が必要な時こそ、こうちょっと自分を丁寧に扱って自分を磨いてから飛び込むのかなって思うんですけど、なんかそんな背中を、なんだろうな、押してくれるものことを自分でやって、皆さんこうチャレンジをしていってほしいなって思います。はい、あります。私やっぱり勝負服っていうのがあって、自分にとってこう大事な日とかは青い洋服を着るって決めてるんですよ。だから本当そうやって洋服に勇気をもらえるので、なんかなんでしょうね、自分にとってのそのビタミンカラーじゃないですけど、元気が出る服っていうのが一個あると、すごいなんかハッピーに過ごせるのかなって思います。思ってたりすると思います。やっぱりなんでしょうね、一番気分転換になりますよね、洋服買う時とか選んでる時って。はい、この一本で私の秋はもっと楽しくなる。履くだけで美脚完成、美シルエットでいこう。売れてる理由があります。美シルエットパンツグローバルワーク。きれい。やっぱいい T シャツ着てるから、ね、うわ、めっちゃいいな、来ますちょっとパンツ、うわ、綺麗。
ちょっと。ナイス。ラップ。すごい。それでちょっと正面に行く。はいはいはい。わあ、いいね。わあ、素敵素敵。大丈夫、パンツ大丈夫。うわー、いいね。ナイス。ちょっともう一回確認して。ありがとう。美しいシルエットは自信をくれる。憧れてたあんな自分にだってチャレンジしてみたくなる。この一本で私の秋はもっと楽しくなる。履くだけで美脚完成。美シルエットでいこう。売れてる理由があります。私を美しくするパンツ、美シルエットパンツ、グローバルワーク。